ちょっと一個やってほしいラップがある。カントリーマームお前好きだろ。もう俺も好きなんだけど、うん。それでちょっとラップ作ってほしい。オッケー、いいですね。カントリーマンだったらね、できるわ。いける。じゃあじゃないよ。もうカントリーマームがありがとう。できてる。反省した。オッケーオッケーやろう。はい。カントリーマンムがガソリンタンバイブスも満タンで遊び行っちゃう過ごしたそんな幼少期一口で乗っちゃう上昇気流クッキーなのにしっとり系チョコとバニラの疾走源アクセントの決め手はチョコチップけれど威力はアトミックパンがなけりゃお菓子食べればいいそう言ったマリー・アントワネ今じゃクッキー1枚の価値高まってるカントリーマン俺的不二家の最高傑作いろんな店に陳列大量生産たとえ小さくなったとしても俺は信じる大どでん返し